スインガー TV。 スインガー TV、 スインガーです。7月17日月曜日、千葉ロッテマリーンズ対楽天イーグルスの試合を見に行きたいと思います。暑い、暑すぎてもうね、駅着いたらもうアイス買いました、クーリッシュ。はい、非常に暑いですね。アイス食わんとね、もう死ぬね。はい、ロゴマリンついてもくたばっちゃいそうな勢いだったんで、まあ十分にね、ロッテファンの皆さん、熱中症には気をつけて、応援していきましょう。今日の先発ピッチャー、種市選手ですね。種市選手はもう本当立ち上がり、マジで。まあ、なんかがない限りね、尻上がり、多分いいピッチングしてくれるので、立ち上がりを修正してね、長いイニング投げていきましょう。で、決め球、ストレートと、落ちるボール、そこをね、しっかりと、いいピッチングできたらいいかなと思います。本当にもう種市選手はもう立ち上がりと球数を投げさせないように、まあ、粘り強いピッチングですね。もう粘り強く長いイニング投げていきましょう。で、打撃陣はね、まあ、特に、昨日一昨日の試合見てたら、まあ、問題ないと思うんで、藤井選手か、今日藤井選手前回ね、やられちゃってるんで、ちゃんとねやり返していきましょう。前回はいやられてしまったんで、ということで前半戦最後のゲームとなります。勝って終わろうぜ。地球上の中に入っていきましょう。レッツゴー。ダレッツ、ダレッツ、ダレッツ、はい、ということで、今日の試合をもって前半戦が終了しました。今日はね、淡々と負けてしまいました。まあ、今日はねちょっとミスが多かったなっていうのがあって、まあ、試合をねものにすることが、できませんでした。とりあえずね谷口選手は、ね、今日ちょっとあんまり良くなかったですけど、ね、やろう、まあ、野球をね楽しんで行ったらいいんじゃないかなって僕はね思います。なんかね硬いなっていうのがあって、そのなんかベンチ下がっていく様子とか、まあ、なんかツイッターとかで見たんですけど、なんか楽しそうじゃないっていうか、なんかね表情がちょっと死んでるなっていうのがあって、なんかフォアボールにビビってるのかちょっと分かんないですけど、もっと全然楽にラブにエンジョイして、ピッチングしていきましょう。てかね、種市選手に限らずなんか先発でなんかあんまおらんのよね。朗希ぐらいかな、やっぱりその楽しんで野球やってるのって。他はねちょっとなんか必死こいて、まあ、全然必死こくのはとてもいいことなんですけど、なんかね硬い。ピッチングコーチジョニーとかもね
全然厳しいコーチではないと思うんで、全然なんかもっとねエンジョイして野球をやってほしいなっていうのはありますね。はい、ということでですね、まあ2位かとりあえず、まあ、ようやった方じゃないですかね。まあ昨日と一昨日がね劇的なゲームだったんで、まあ今日はねちょっとあっさり敗れてしまいましたと。はい、でまあちょっとね話を変えてね、まあ今からねこんなことを言うのもあれですけど、千葉ロッテマリーンズ応援団の皆さんにちょっと私からね提案事がございましてね、ちょっと名指しで申し訳ないんですけど、デンタロウさん、はい、デンタロウさん応援団長ではないんですね。ちょっとすみません、どっかの動画でてっきり応援団長と言ってしまったんで、ね、ちょっとそこはちょっと訂正しておきます。はい、新応援歌をねちょっと制作してほしいなっていうのがあって、とりあえずトシヤと友杉選手と、池田選手、この3人は欲しいなっていうのがあって、全然なんか原曲とか、まあ、このシーズン中から探してるかもしれないですけど、結構ね90年代の曲とかいい曲結構あるんで、そこなんか引っこ抜いて、もう全然ジャンプ応援でも、貸しなし応援歌でも大丈夫なんでね、応援歌、発表していただきたいなっていうのはあります。今シーズンのまあ7月終わりに発表できたらいいんですけどね、まあ、ちょっと難しいかもしれないですけど、ちょっと今季のどっかでちょっと新応援歌制作していただけたらなって思います。結構昔に比べたらね、あの個人応援歌が結構少ないなっていうのはありますね。昔はだってね、平内選手とか渡辺正人選手とか渋い選手もねこういう応援歌あったんで、結構ねあの今ちょっと少ないなっていうのはあって、どんどんなんか個人応援歌も増やしてほしいなっていうのは、個人的にはあります。なんで伝太郎さん作ってください、お願いします。フレッシュオールスターがあって、オールスターと、フレッシュオールスターは友杉選手出るんでね、頑張ってください、はい、ロッテ代表として。で、まあ、オールスターの方なんですけど、オールスターは多分試合後動画多分撮らないと思うんで、ちょっとあらかじめご了承ください。ちょっとオールスター期間は私も休みます。はい、またね、後半戦、次はホークス戦になりますが、ホークス戦からしっかりマリーンズの方応援していきたいなと思います。まあね、ちょっと首位とのゲーム差が離れてしまいましたけど、まだまだね、勢い出したら全然リーグ優勝のチャンス十分になると思うんで、これからもね頑張っていきましょう。以上スインガー TV でした。